こんにちは。アチェコミュニティアートを代表するパンニマです。阪神・淡路大震災から27年が経ちました。震災によりお亡くなりになられた方々に心のより哀悼の意を表します。神戸の町の傷跡は消え、私が知っている神戸以上に発展しています。実は私が住む町、インドネシアのバンダーチェも17年前、津波の被害を受けて数えきれないほどの人たちが亡くなり、大きな被害を受けました。17年の月日が流れ、バンダーチェは震災を経験していない世代が増え、人々の震災の記憶を薄れ薄れあります。私はメディアで働く職業ギャラで、いろいろな人に話を聞きます。毎回ある質問をします。例えば、震災への準備はしていますか？防災の訓練はちゃんとやっていますか？こういった質問に対してほとんどの人は無関心です。地震なんか来ないよ。津波なんか絶対にもう起きないよ。なんでそういう質問をするの？辛い経験を蘇らせて何が面白いの？このように反応する人が10人のうち8人います。私はなぜバンダーチの人々がこのような考え方を持つようになったのかが考えることがあります。当時、まだ仮設住宅で人々は身を寄せ合っていました。少しの余震が来てもたくさんの人々がパニック状態になっています。あるボランティアの人たちが言いました。大丈夫です。皆さん心配しないでください。地震はすぐ終わります。津波は来ません。どうしてわかるんですかという質問が聞こえました。そしてその人たちは言いました。思い出してください。雷とか同じところに2度落ちないでしょ。だから地震とか津波も同じです。心配しないでください。繰り返していました。当時このように言ったのはみんなの落ち着かせるのが目的だと私は思っています。しかし今になってこのような思いやりが逆効果になるとは誰も思わなかったです。とは私は気がつきます。残念なことにほとんどの人は震災をもう絶対起きないと信じ込んでいるからです。これは記憶の風化とともにこの数年我々の悩ませる一つの課題でもあります。信じ込んだ人たちの目を覚ますのはとても難しいです。そこで私は兵庫の皆様からもらった絆を頼ることにしました。それは兵庫の皆様からいただいた津波と防災のリサーチセンターです。ここは私が去年から大学院生として防災を学んでいます。きっかけは多分皆さんと変わらないと思います。私たちが経験した痛みや辛さ、そのようなことを他の人たちが経験しないようにするためです。そして我々の経験が未来の人の命を少しでも助けるためです。私は一人ではありません。仲間たちもいれば、教授や先生もいます。これからも阪神・淡路大震災や東日本大震災を経験した人々と一緒に経験を受け継ぐ、よりたくさんの命が救えるように努力したいと思っています。備えはどれだけしっかりしても絶対安心ということはないというのを伝えなければいけないと私は思っています。これからも皆さんと一緒に伝える力をいろいろな人たちから分け合ってもらえると信じています。頑張っていきたいと思っています。ありがとうございます。